けど、あ、そうだ、ちょっと待って待って、あのな、ちょっと待って、あのちょっと待ってください、一瞬待って、ちょっと待ってなんかいろんなねグッズがあったんですよ、マジで。そう、ほんまや、いろんなグッズがあったんですけど、アミもうミラーを買おうかと思ったんですけどね。そうなんですけど、ミラーを買おうかと思ったんですけども、あのミラーは可愛かったんですけどね、めっちゃ悩んで、アミはあの、まあ、ミラーも面白く可愛かったんですけど、せっかくのちょっとシークレット系がやりたいと思って、じゃじゃじゃん、まずピン止めをシークレットでやったんですけど、これねコヨタンと一緒に買ったんですけど、コヨタンもアミと同じのを引きました。じゃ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 ん、じゃ可愛くない、これはねバージニティの衣装です。これは衣装図鑑の時にリサさんが着てました。アミはバージニティのピンクを着て、あゆみちゃんが水色を着て、みひなさんが緑、あ、違う、逆か、みひなさんが紫やったっけ、で、りささんが緑か。そう、で、引きました。イエーイ。アミ的にはナミはバージニティか渚最高のピンを引きたいなと思ってたので、はい、ラッキーです、イエーイ。で、なんかステッカーと缶バッジのなんかシークレットみたいなのがあったんですけどね、見て、めっちゃ可愛い、ほんまに。じゃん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 、え、わかりますか、もうここでわかる人いるんかな、わかる、じゃあちょっと顔出すわ、当ててみてくだ、あ、待って、出ちゃった、わかりますか、これ誰か出たかもなんですけど、まあ見えてないってことにして、誰かわかりますか。正解はジャカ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 ジャジャジャン、ケイトさんでした。見て、めっちゃ可愛くないですか、ほんまに可愛いね、可愛いですよね。そう、大事にします。これとこれをアミは買いました。なんかね、全部可愛くてめっちゃ悩んだんですけど、ちょっとこれにしました。今日からね、これ大事に使います、これも飾りますはい、うん、シークレットワクワクするね、ほんまにな。なんかこういうのってさ、めっちゃ楽しみですよね。あ、でもだから生写真をこの前ね買ったんですけど、その時にもうめっちゃワクワクしました、引く時。こんばんは、かわいいね、ね、ほんまに可愛いよな。こんばんは。パリピヨコザの面白すぎて最終みたいで、え、嘘やん、嬉しい、それは、ありがとうございます、ありがとうございますあ、待って、ケイトさん見せたよ、こうね、ね、ほんまにありがとうございます、可愛すぎ。なんかさ、缶バッジとかってさ、なんか気づいちゃいそうやから、でもこうのね、なんかカバンとかにつけれるけど、つけるのちょっとね怖いんですよ。そうケイトやったらこれより羨ましがったんじゃないって、え、ほんまにな、これコヨタン、コヨタンと買った、買った時に見せたら、うーわうーわって言われましたね。これよりももう一回買いに行こうかなって言ってました例えば後輩募集始まるな、10期生がね来ますね、ドキドキですね。ルームズゴミとして、あ、ありがとう、見ときますね、ありがとう、初見でしたって、あ、ありがとうございます、ありがとう。缶バッジのカバーがセリアにあるね、ありますよね、なんかグッズコーナーみたいなのあるやんか。あゆもね、あそこで
OHP フィルムっていうのを買ってね、それでキーホルダー作ったりしてます。はい。サミダンサイン書いてたね。そうなんです、壁にはもう初めてサイン書いたかな。壁とかにはサイン書かないですよね、あんまりね。例えば B2 の出演も決まってね。そうなんですよ、9日に3回目のアンダー出演させてもらうことになりました。イエーイ、ありがとうございます。皆さんよければ見に来てください。後輩からはアミタンさん、アミさんって、アミタンさんちゃう？だってさ、福のアミさんがアミさんやから、どうやろ、アミタンさんかな。怖い。でも楽しみですね。はい、どうですかね。アミタンさんとか呼ばれたことないですよね、さすがに。アミさんもないからな、アミ。なんかね、アミは、なんか生きてきた中でって言い方おかしいんですけど、ま、生きてきた中で、後輩とか先輩の関係になったことがなくて。ないんですよ。そう。初めてですね。こんばんは、衣装店行ってました。そうやで、今日行きました。できました、楽しかったです、ほんまに。しかも写真撮れるのめっちゃいいですよね、あれ可愛かったマジで。うん、赤田乗せたさてれるんやね、よかったね。なまたね、お祝いできて嬉しいです。眠いけど8日もそのまま申し込みしとくお願いします。待ってますね、ありがとう。アミさんは2週で、あーいいですね。今日なんかちょっとな、やばいな、アミ様は。YNN 見たでやって、あ中吉ありがとう。日高浩二さん、パンダのおみくじありがとう。明日から配信復活できそうね。そうですね、明日からは多分できそうです。待っててください、また皆さんまた見に来てください。明日もねやるので見に来てください。朝の目覚まし代わりでよければ、目を覚ますためやな、目覚ましはちゃうな、目を覚まし、なんか目がちょっとだけっていうぐらいの時に来てください。そしたら起こします。新YNNで小山ちとご飯行きたいって言ったけど、かなたには、そうですね、叶いましたね。涙の声癒しすぎて二度寝しちゃいそうで、あ、ぜひ寝てくださいけど、朝は起こす担当やからな、涙が起こす係やから。明日からまだ朝よろしくね、よろしくね、お願いします。でもアミも逆に皆さんに起こされる、起こしてもらえるんですよ、ほんまに。なんかショールームをしてない日に朝学校に行くのと、ショールームをしてから学校行くのは頭の働き方が違いますね、やっぱり。はい、アミダンクラブでありがとう。アミダン頑張ってね、頑張ります、頑張ります。無理にアミダンが寝そうな時がありますって、あー確かにですね、朝はね寝そうになってんな。どうですか、皆さんから見て眠たそうな顔ですか。こんばんは、こんばんは、こんばんは。何やっけ、言いたいこと忘れたな、何やったっけ、忘れた、何やったっけ、何やったっけ、何やったっけ、忘れた、何を言おうと思ってたかも分かんない。なんかありますよね、そういう時。うん、大吉、中吉、わあありがとう、ありがとう。あ、パンダ、待って、誰だ、こ
コスモライトさん、パンダのおみくじありがとう。そのテンション確実に低いよね。だから起こしてもらうんですよ。またそろそろね、バンされちゃうかもしれないんですよ。8時で分かんないんですよ。だから、あ、待って、やばい、そう、バンされちゃう。7時55やって、だからそろそろ終わります。ごめんなさい、急に始めて急に終わってごめんなさい。じゃあ今日の1位は日高浩二さん、何書きますか。何書く、何書きますか。あ、待って、大吉や。まふみさん、パンダのおみくじありがとう。大吉、すごいね、すごいよなこれ。アバターでお願いします。 OK、 継続されてる。そうなんですよ、なんかね、チケットみたいなのがあるんですけど、ん、待って、あ、いけた。そう、そのチケットがなんか自動的に使われてて、毎日配信がね、継続することができました。なので皆さん、よければ明日からも見に来てください。開けた。じゃじゃじゃん。ルルルルルン。結構なんか猫背。どうですか。じゃじゃじゃん。いい感じですね。OK、 ありがとうございます。それではランキングを読みたいと思います。13位、まゆさん、ありがとうございます。12位、まふみさん、ありがとうございます。あ、変わった、待って、コスモライドさん、今お願いします。お願いします、今言ってください。いきます。その間にランキング見ます。13位タカさん、ありがとうございます。12位ひろゆきさん、ありがとうございます。11位まきまきちゃん、ありがとうございます。10位けんちゃん、ありがとうございます。9位かにさん、ありがとうございます。8位ちゃんしもさん、ありがとうございます。7位野原しのすけのすけさん、ありがとうございます。6位こじいさん、ありがとうございます。5位月メガネさん、ありがとうございます。4位てっちゃん、ありがとうございます。3位日高浩二さん、ありがとうございます。2位まふみさん、ありがとうございます。1位はじゃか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 じゃじゃん、コスモライトさんでした。ありがとうございました。マリア、は、来てるかな。おまかせやって。うわ、おまかせ、じゃあどうしよう、おまかせ、おまかせな、難しい、何かこう、あ、じゃあ何か当ててみてくださいね。なんかちょっとちゃうけど、まあ見てください。じゃじゃん、わかりますか、これ何かキャラクター。今回はリラックマでした。リラックマありがとう。じゃあ皆さん、急に始めたんですけど、見に来てくださってありがとうございました。それではまた明日お会いしましょう。ありがとうございました。ありがとう、ありがとうございました。チカチカ鳴る、ありがとうございました。